はい、では、因数分解の問題。因数分解の問題、もう因数分解もね、いくつもいくつもやったらもうすぐにパッと見たらパッとどうすればいいかって分かってしまうので、因数分解、ちょっと複雑な形にしようと思っても、なかなか複雑な形、中学校では難しい。高校入ったらもっと難しい因数分解とか、ちょっと見つけにくい因数分解とか、順序正しくやらないとできない因数分解とか出てきますけど、中学校の範囲は共通因数をくくり出す共通因数とか、パッと見てやで、パッと見て、これはなんか変な公式とかではないなって。ほんで公式をいくつかやってるから公式に当てはまるかどうかとか、ここ x2 乗だけにでない場合もあんねんで、係数がついてる場合でもよく見たらこれ44いい数字やな、25もいい数字ということは、こんなん見たら2乗とか思い出せばいいわけ。これは共通因数かな、これは公式かな、なんかこれは展開したらあかんで、こういうのが出てきた場合、展開はしてもできんことないんやろうけど、展開するとややこしすぎてまたここへ戻ってきて、これをまたさらにせなかった。そうするともう時間ばっかりでできへんなくなる可能性があるから、これも公式ですよ、これは。はい。公式も言いながらしようか。まず一番最初これ共通因数って言うやんな。共通因数っては数字もあるし文字もあるやね。どれにも分けたら、こういう時分けていけばいいわけや。一番ちっちゃいのは7やろ。どう見ても7の倍数や、これ。21も14も。そうするとこれはこうなって、14は 7×2 や。で、これ A2 乗。A かける A。ここも掛け算でも何でもいい。掛け算にバラバラにすると。で、ここは 7×3 のAB や。どんな分け方でもいいけど、でここは 7×1 の A。こう見たらやで、こう見たら共通因数はどれや。共通因数マイナスは関係ないね。これマイナスだな。マイナスここマイナスないし、共通因数これ 7A どうや。 7A 全部にあるやろ。これ A かける A やから A かける 7A、 7A、 7A ってあるやろ。そしたら何でもいいから7A でほんなこれくくるって言うんやけど、こっちへじゃあ行きます。イコール 7A でくくります。そしたら残ったのここへ書けばいいね。共通因数くくり出した場合は残ったのはマイナス 2A。 7A を掛け算でなってるから前へ出すと分配法則の形にすると、ここはマイナス 2A になれる。ここは残りはマイナス 3B になるやろ。残りを書いてくるんね、ここへ。かっこいいな。まだかっこはいりませんね。でこっちはなんて書くんや。7A をわざわざ1って書いたら 7A をなくした時に何もなくなったわけじゃなくて、ここ1だけ残ってんねん。1でこれかけてみ。これとこれかけたらこれになるやろ。これとこれかけたらこれになるやろ。これとこれかけたらこれになるやろ。元へ戻らなあかんで。でこれは括弧の中はもうこれ以上共通因数も何にもない、公式も何にも当てはまらんということで、これで単項式多項式やけど、因数に分解されました。掛け算の形になりました。因数両方2つしかない。ということで因数分解って別にもうこれ以上分けられない。これ 7×A なんで分けてあかんから。
これ以上分けられない形の一次式か単項式かかになればいいわけ。多項式でもいいんやけど一次じゃなくてもいいけどこう多項式とか単項式になればいいわけ。そしたらこれ次行くでまた後で復習。次これ25。これはちょっと思い出してください。これ今からここでずっと下でやりますが、こういうのは2乗じゃない AX こんな例えばこんなやつを2乗するとどうなるかって、これ2乗するとまずここに一番最初 AX に A2 乗 A2 乗 X2 乗出てくるやん。これ2回かけるからこんなんを2つかけるんやから、そうすると一番最後も出てくるやんこうやって。でここは真ん中の X の項は真ん中の X の項は2A プラス B とかこのややこしいんやけど2倍の A プラス B。これやったらAB 違う2倍の AB や A プラス B やったら合わん。ここは2倍の ABX だってこれとこれが掛け算したのが2つ出てくるから ABX っていうのが2つ ABX っていうのが2つ出てくるからっていうこの公式みたいな2乗の括弧にできる公式、そうするとこれにできるわけやから、こんなのやったらこれにできる。でここが今だから A が4でここが5じゃなくて25。何かの2乗が4、何かの2乗が25。なら A は2で B は5や。ほんならそのA は2で B は5やったら答えとしては 2x プラス5の2乗ってなってしまうんやけどな。A が4と A のところが2って分かって A が2って分かって2乗すると4やから。で5は2乗すると25やから。これ開くとこうなるから。でここでこの数とこの数を見つけるのに2乗したら4。2乗したら4これしかないだろ。2乗したら25これしかないやろ。でこれを一応斜めにかけるんやけど斜めに。そうするとここに2号10掛け算やで2号10足したら20になるやろ。でこれ X の係数の4を2と2の2乗25を5と5の2乗というふうにもし分かったらやで、この括弧がここへもう一つ並ぶわけやから括弧開くとこんな掛け算2人が4、5後25もあるけどこんな掛け算が X の係数これ係数 A と B かけて A と B かけて2倍A と B の2倍ほんなら A と B かけると 10A と B とかけると10プラスになるで20。この組み合わせ。そうするとこれをここに2、5ってすればいいわけや。2と5の組み合わせ。2と5の組み合わせ。これややこしい方というか複雑な方の公式やで。複雑な方。普通はこれがないんやからこれが。な。そうするとまた変わるけど。はい、次。これはできるやろ。これはどう見てもなんとか2乗引くなんとか2乗やで。あったんや公式。例えば公式
もう一つ A プラス B A マイナス B これ開くとどうなる？多分 A2 乗マイナス AB プラス AB プラス違うマイナス B2 乗マイナス B2 乗だからこれはどっちにしてもこうなくなるやん。こうプラスマイナスやからならたったのこんだけになるやん。ほら AB ってのなくなってということはこれや。何か足すなんとかと何か足すなんとかここが何かと何かやから何かと何かやから何かと何かほんなもうそのまま入れる。イコールもっと下にしようか。ここへ来るからはい何かと何かやけど何かは A-B やろ。でもう一つは C やろ。でこれがここなんか今が入れるけどでもなんかは A-B やろ。別に括弧の中の2乗って書いてあったら2乗の部分は全部これ全部やからこれ一つの文字と考えたらいいよ。一つの文字ここも C ほんでプラス真ん中はプラスマイナスや。どっちでもいいわ。こっちをプラスにするにはこっちマイナス。どっちでもいいよ。こっちがマイナスでこっちがプラスでもいいけど。はい、ほんで A-B は一括りで一つでまとめとかなあかんからこんなとこ符号変えられません。それはここへ入る文字です。ここへ入る文字 A-B って文字2つあるからって別に何か置き換えてもいいわけ。でっかい A とかこれはでっかい A とかほんなら A2 乗 C2 乗ってなるやろ。置き換えても別に変わらないで A-B を一括りやからこれは一つのもんっていうまとまったもんやからこれ括弧の中に入ってるのは強い。さあそこで A-B で C と C でプラスとマイナスとっていうふうにできてしまいます。その元はこの公式や。これやっぱりちょっとこれは覚えとかなあかんもうどうしようもないよ。これ一応はこういうので開いたらこうなってこうなってってそれ分かるけどこれ覚えとかなあかん。これが出てきたらこれかって分からんと時間ばっかりかかる。やってみてもいいけどないちいち。でこれもそう斜めにかけて足して20とか斜めにかけて足して20でここが2乗でここが2乗っていうのが分かったらいいんやけどほんならこういうのが公式で出てきます。数字はこうやって決める。これ何べんもやらんと難しいでこれ X の係数定数項2乗の場合はまあ楽は楽やけど、はい、そこで1番はここまで1番な共通因数な共通因数基本や。共通因数があったら出す。なんか公式に当てはめる場合でも共通因数ここに全部かかっていると共通因数まず出さんことにはこの公式もできへんっていうことになる。で共通因数1番共通因数がないかどうかで2番はやっぱり公式かどうかってを見るわけ。因数分解は。でも1番が共通因数を見つけ出すその分け方掛け算の形に直して同じ掛け算同じ文字があったら同じ文字は前に出す。で残ったのを括弧の中に入れる。ここはもうできないっていうのを確かめとかなきゃいけないな。例えば同じ共通因数があったので出しました。しかしこの中がまたこんなになったらできるやろ。2回せなあかんって。この中できないから終わってる。できたら 7A を出してさらにこれをここに全部 7A
7A かけたってもいいんやけど、ほんならこの形になるやろ。ということで組み合わせたらちょっとぐらいは変な格好できるで。これと組み合わせてもできるし、だからそう組み合わせに惑わされんようにした方がいいね。はい、因数分解はこんだけ。展開はそうでもないの。展開はもう漏れなくかけていったら、あとは同類項まとめたら、同類項まとまったらまとめたら展開はできるよ。じゃあテストとか近いと思うから、この辺を出てくると思うので、はい、